1番、2番、3番、4番、5番、6番の枠内に3対3の進入です。2秒、1秒、今スタートしていきました。コーススタートは内側からのインコース、2コース、あとは4番、5番、わずかに出ていきますが、そんなスタート、まず逃げる1号艇山口を、リミッター2号艇平本、ところ3号艇4番、5番流れて、あとは6号艇バックスピッチャー、インセンガル、バッター、意地のインセンから山口剛、ここは人気の中心、現在2番、正しい2号艇、3号艇、2番、3番、接戦状態、あとは6号艇、4号艇、5号艇と続いています。なお、スタートは星稜でした。ライトアンマーク、トップで待って1号艇山口、2番、正しい3号艇マーク、ところ、さばいてくる2号艇平本ですが、さばいて2号艇平本、現在3番手、3号艇、内役3艇が1、2、3となっています。上位が1号艇、2号艇、3号艇、そして警戒に4号艇の浜田健吾は勝負がけ成功、ファーストステージ突破、そして5号艇、6号艇は結果待ち、厳しい状況か。最終ターンマークは先頭1号艇の山口、見事な一気芸、2番手は2号艇、3番手、3号艇で直線コースへと戻ってまいりまして、第11レースのトライアルは1、2、3艇、まもなくゴール、先頭1番ゴール、2番ゴール、3番、4番、5番ゴール。まずはじめに昨日は石内マークで転覆して、船券を1マークでパーにしてしまったんですいませんでした。体の方は大丈夫でしょうか。大丈夫です、はい、一番悔しい思いしてるのは山口選手ですもんね。はい、はい、ちょっと静かな水面だったんですが、スタートの方はいかがでしたか。やっぱちょっと足落ちしてるんで、はい、本番の行き足悪かったですね。もう遅れたと思って、はい、時計見ずに行きました、はいはい、正直相当足落ちしました、はい、道中乗ってての体感だったりっていうのも、そこだけはちょっと、エンジンの出力が落ちたんですけど、はい、そこに向けてプロペラ合わせたので、正直ちょっとパンチはなくなったんですけど、はい、乗り心地とか出足はしっかり一日かけて合わせていきました、はい。ただもうやれることはしっかりやったってことですよね。やっぱりね、昨日まさかの1号艇が残ってて、もう一回ちょっとチャンスをいただけたので、はい、ここで逃げないことにはっていう感じでした、はい、人生うまくいかないことばかりなんですけど、そういった時に、なんとか一歩を踏み出していくっていうのが僕の人生のテーマでもあるんで、明日も全力で真剣勝負しますので、最後まで応援の方よろしくお願いします、はい。